いつまでもシャンティだけ悲しい。皆さん、こんにちは。ただいまのアイラトーン時刻は2020年7月26日、日曜日の午後0時55分です。今日は特にお知らせはありませんが、あ、昨日の映画の再放送、どなたかご覧になりました？もう何度も見てるお気に入りの映画ですが、昨日もやっぱり面白くって、今まだ余韻に浸ってるんです。あ、私言ったら個人的なテレビの感想なんてすみません。それでは本日も良い一日をお過ごしください。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。なんかついとるな。ん？なんだ？あ、ハッスル虫取り大会2回目ってことね。よき肩書き反抗期のお年頃、たぬきマイル500マイルゲット。結構ね、お金も。あの後、そういえばめっちゃね、虫取り大会に参加しまくったんよ。6時まで。めっちゃ参加しまくって、あ、途中休憩入れたけど。で、なんか、ポイントが合計200ポイントになったらしくって、あの、100ポイント、200ポイントのプレゼントをね、送ってくれるって言ったレックスが。虫が好きなエナさんへ。いつも虫取り大会に参加してくれてありがとう。これまでの合計ポイントが100ポイント台に到達したので、記念品を贈呈するよ。君が虫を好きでいてくれて嬉しい。虫取り大会代表、レックス。そしてこっちも。ってことは昨日だけだ、私。100以上は行ったってことか。虫に好かれるアイナさんへ。こっちが200ポイント台に到達した記念。君の気持ちが虫に届くといいな。何くれたんやろ？これってさ、あの、虫取り大会でもらうものとは別なんかな？あの、当日にもらうもの。え、今水やりいらんくね？雨降りよりよ。アヒラさんのお部屋は 82,443 ポイント、ランク S。家具の中にはボーナス点が加算されるものもあります。頑張ってゲットした金のトロフィー、友情の証の写真など、大事になさってくださいね。ハッピーホームアカデミー。そういえばまだまだ写真、私一個ももらってないよね。あのね、アイナさん。私、気持ちが落ち込んだ時は、部屋の模様替えをするようにしてるの。家具のレイアウトや壁紙をチェンジするだけで、あら不思議。なんだか心もスッキリするのよ。もしよかったら試してごらんなさい。綺麗好きのシャンティより。ちょ、待って、あの、レックスにもらったものがなんだか気になる。ってことで？あ、トロフィー。なるほどね。そういうことか。ほうほう。銅と銀、一気にもらった、どんな感じ？こんなん、なんか蝶々ついとる。取っ手に。こんな感じ。よかった。不気味な感じのトロフィーならどうしようかと思ったけど、普通やった。あ、で、このさ、カブトムシとヒグラシ。これ昨日の虫取り大会でさ、初めてゲットしたやつやけん。ちょっと、寄贈に行こうかなと、ドタケケ。あれ、シャンティさっきまで水やりしよったのに。いつの間にやら観客になっとるやん。どうも、起きて。ぐご。は。すみません。こんにちは、アイラさん。アイラ博物館へようこそお越しくださいました。私に何かご用でしょうか？寄贈をお願いします。ほう、そうですか。で、何を寄贈してくださるんですか？ワクワク。ということで、このヒグラシとカブトムシを、どうぞ。カブトムシとかクワガタとかがさ、なんか前よりはるかに取りづらくなった気がするけんね。難しいんですが。一応なんか虫取り大会ね、最高で13匹までいけた。でも13匹以上はちょっと厳しかったな。15匹行きたかったのに行けんかった。雨降りよるよね。ん？降ってない？いや、降ってる。降ってるわ。どうもー。あら、アイナさんだってば。お話ししよう。この時間帯はなんだかのんびりしてて、ちょっと眠たくなってくるわね、だってば。眠た。まあ、昼時だから。いや、ごきげんよう。今日もこの島でライブをさせてもらっているよ。今の時間は僕の気の向くままに歌わせてもらってるんだ。夕方6時から曲のリクエストも受け付けるから、よかったらその時間にも来てくれよ。その時間は多分、私は来ないと思うけども。
来ないとは思うけども、チーズ、気合足りてる？だってね、お話しして。たまには気合入れて昼寝ってのも悪くないと思わないかい？だってね、気合を入れての昼寝とは。あれ？晴れた？やっぱり。おお、ちょうど晴れる瞬間に出くわしたわけだね、私は。よ、元気そうだな。き、世間話でも。しっかり見回りしてるから、この島は俺には同然だぜ。き。まあ、まあ、個人の島というわけ、人んちの庭に何入り込んでるんだい。まあ、アイナさん、ご機嫌いかがでしょうか、タフン。話しに来てよ。あなたとお話ししているだけで、なんだか楽しくなっちゃいます、タフン。もしかして、もうすぐ雨が上がりそうやけん、水やりしよったんかな。あ、待って。メッセージボトル。よし、今日は。あたいの知らない誰かさんへ。あたいのお気に入りアイドルのイメージアイテムを作りたくって、頑張って考えたレシピだよ。瓶の中に入れておいたから、絶対見てね。あたいの傑作。気軽に作ってみてほしいな。運命感じた？フララより。お、フララ。いいね。みんなゾカゾカと私の家の庭に入ってくやん。お、さくらんぼの壁紙。やったね。絶対可愛いやつ。ほら、可愛い。なんか想像以上に可愛いよね。いつも。果物系の。いいね、いいね。どういう部屋に使うべき？子供部屋とかかな？ん？ライオネルが家にいる。いつまでも観客がシャンティ一人だけなんやけど。どうもー。やあ、イナくん。ようこそ、ライオネルの部屋へ。まさしく。おしゃべりしよう。昨日の君、すごかったそうじゃないか。素早い網さばきで、たくさん虫を捕まえてたって。その調子で僕のハートも捕まえてごらん。なんてね。そう、昨日はね、めちゃくちゃ、取りまくりよってけんね、虫。なんかあげれる服あるかと思ったけど、特になかったや。島での暮らしに時計なんて必要ないのに、ついデジタルアラーム時計を飾ってしまうんだ、まさしく。僕は時間という呪縛から逃れられないのかもしれないね。まあ、でも自由気ままに過ごせるっちゃ過ごせるけど、店は閉まるけんね、時計はいるよ。何時になって、もうすぐ店が閉まるとかそういうのはね、把握しておかなければ。間違えた。人んちの外壁を殴るやつ。あ、来てくれとるね、ちゃんと。ちょうどお顔が見たいなって思っていたところなんですよ。世間話でも。あ、ライオネルさんのお誕生日ってもうすぐですよね。29日。忘れないように手帳にしっかり書いとかなくっちゃ、よ。29日ってことは、しあさってか。そういえば、ライオネルの誕生日何あげよっかな。全然、思い浮かんでないんやけど。まあ、とりあえず、ラッピングはいっぱいあるけん。あとは、何をあげるかやね。まあ、手持ちにもちょっと高級そうなものとかはあった気がするけん。最悪その辺から適当に選んで。うん、切れ株には何もいない。今日は何か家で物を作ってる子はいないのかい？お邪魔します。どうも、ツンドラさん。アイナさん、遊びに来てくれて嬉しいわ、なのだわ。話しに来てよ。アイナさん、ハッピーホームアカデミーからどういう評価も確認した？さっき見た。住まいの評価は自分を映す鏡のようなもの。しっかり受け止めなきゃとは思ってるんだけど、なのだわ。ダメだったの評価。ツンダラさんの部屋めっちゃいいと思うけどね。あれかな？寒い地方とかやけんさ、そのツンドラ気候とかが。やけんあったかい冬仕様の部屋なんかな。服装とかもそうよね。はい、それじゃあ、あと誰か家にいる子はいますか？ライオネルはさっき言ったやろ？アイダホはいない。カジロはここにいる。ヤッホー。こんにちは、テンション上げてるか？の心。おしゃべりしよう。なんか最近アンチョビ見かけてない気がする。筋肉最高！へへ、でっけえ声出そう。腹筋にも効くんだってさ、の心。腹筋鍛えてるの？でもバキバキよりプニプニの方がいいよ、アイダホは。あ、モニカ。
なんかめっちゃ花増えたな。お、作ってるね。はーい、今いいとこなの。まあ、いっか。どうしたの?アイナちゃん。あは。忙しそうだね。えへん。何を隠そう、あたいは。今、サクランボの帽子を作ってたとこなの。何?サクランボブームなの、今。さっき私、サクランボの壁紙ゲットしたよ。昨日の夜読んだ漫画からアイデアをピコーンと受信してね。それを具現化してる最中ってとこ。何の漫画なんだ、一体。あ、アイナちゃんもサクランボの帽子の作り方知りたかったりする?あは。知りたい。どんな感じなんやろう、サクランボの帽子って。ありがとう。結構簡単だと思うし、アイラちゃんだったらいい感じに作れると思うよ。あは。はい。ふんふん。サクランボの帽子のレシピを覚えた。何?どうした?サクランボ系かわいいな。ラグもかわいいもんね。めっちゃいいやん。超いいやん。サクランボの帽子。おお、なにこれ、面白。え、こういう感じなん。もうちょっと現実的なのを思い浮かべとったのに全然違った。で、ちょっと最近見かけていないアンチョビ。ん?家にもいないな。どっかに出かけているのか?あ、てかね、この間私、コメントでね、初めて知ったんやけど、つねきちが浜辺に来てる時にはさ、マップ上に、葉っぱマークみたいな、イチョウのマークかな?がなんか表示されるらしい。というのを初めて知って、来てないね。なるほどね。ちゃんと表示されるんやね。つねきちが来とるかどうかって。そういうのを初めて知ったけん、ちょっと今度からね、しっかり見ていこうかと思って。もしかしたら博物館の中とかにおるんかもしれんね。え、じゃあジョニーとかも表現してくれとったらいいのに。あ、ここ昨日さ、若干変えたんよ。これいらんような気がするな。この下をね、岩というか石の床にしたんよ。多少、前までよりそれっぽく見えるかなーと。かなーと。最近ね、島の評価を、全く聞いてないんだけども、びっくりした。島の評価はずっと、ちゃんと保てているのかしら。それか多少アップしていたりはするのかしら。いつまでもシャンティーだけ悲しい。みんな聞いてあげて。トカケケは人気者なんじゃなかったの?どうもー。しずえさん。お久しぶり。直接話すのは。あら、皆さん、こんにちは。本日はどのようなご相談でしょうか?島の評判について。アイラ島の評判をお知りになりたいんですね。え、最後聞いたのって星3つやった?現在のアイラ島の評判は、おう、4つ星。一度は訪れたい観光地として定番入りしている状況です。え、めっちゃいいやん。やったね。具体的に寄せられたご感想の例を読み上げますと。景色いい。みんな優しい。いいところ。商売繁盛。みんなニコニコ。誰?常吉?とのことです。集まった評判の中には、この島に魅力あふれる景観を求める意見が数多く見られました。ごめんね、景観が魅力あふれてなくて。これに対する具体的な取り組みとしては、島全体を物で飾っていくことが何より重要かと思われます。この島もそこそこの広さがありますし、島全体を飾ろうと思うと、たくさんの家具が必要になりますよね。たぬきショッピングなら購入したものをもう一度注文できるみたいです。気に入ったものはたくさん飾ってくださいね。以上になります。また、島の評判を気になりたいときは、お気軽にお尋ねくださいね。ちなみに他にも何かご相談はございますか?いや、大丈夫。わかりました。また何かございましたら、お気軽にご相談くださいね。久々に聞いたらちゃんとアップしてたわ。よかった。ルーシー、わざわざライブ会場を素通りしていくのはやめてあげて。悲しいわ。超絶悲しくなってくるわ。
どうも。いらっしゃいませ。ませ。たぬき商店、ようこそ。ようこそ。特にあれかな。売るようなものは。テーブルサッカー、テーブルサッカーとバランスボールいらんかなって思いよったよね。パチンコで打ちよって、昨日ね、虫取り大会の途中、めっちゃ風船飛んできよって、家具とかいっぱい出てきたんやけど、とりあえずこの二つはいらんかなーと。あ、でもテーブルサッカーはいるかな。バランスボールだけ打っとこう。はい、どうぞ。バランスボールですね。それなら275ベルで買い取らせていただきます。現実やったらバランスボールめっちゃするんやろうな。でも買い取りは安いんかもしれん。あ、このベッドいいな。そちらの商品はアンティークなベッドでございます。そちらは現品限りですので、早い者勝ちですよ。お値段は28000ベル。安い。買う。なんかこう、ね、動物の森の世界の、物価というか、ね、よくわからんよね。なぜそれがこんなに高くて、こっちはそんなに安いのみたいな。よし。ということで、ルーシーはあれ何気に聞きよんかな。今アンチョビおったね。アンチョビ、お久しぶり。こんにちはでし。世間話でも。あ、アンチョビ昨日普通に話したかな、虫取り大会。今日は何をして遊ぼうかな。やりたいことがいっぱいあるから、なかなか決められなくって、でし。まあ、ゆったりのんびりと過ごせばいいと思うよ。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。さあ、評価っていうのは何段階まで ?5 段階なんか星の数あったよね、上限。5段階やとしたらあとちょっとか。頑張って飾っていこう。